皆さんこんにちは、ジョコンです。ということで今回もユートボール2024、今回は監督のチームスタイル適正の効果ということで、こちらが今回のアップデートで変更されたということで紹介していこうと思います。アップデートの内容にも書いていて、監督のチームスタイル適正による効果を調整しましたと。どう調整したから書いといてほしいんですけどね。調整が入ってるということで、ここをね今回は見ていくっていう形です。そして今回の監督リストを見てみたんですけど、数値が変わってる監督がいますね。代表的なのがルイス・アルベルト・ロマンかな。ポゼッションは今まで87の数値だったんですけど、88までアップしてるし、他の数値も若干変わっていたりしますので、今までとちょっと違ったそういう体験が一応できるようになっている。他の監督を見てもサイツラーとかも変わっていたりしますし、実はトップの数値は変わってないけど他の数値が変わってたり、獲得できる GP の額もちょっと変わってるみたいな、そういう監督もいるんで、それぞれ確認していただけるといいかなと思います。ちなみに手元にいる監督は変更されていませんので、新しいものが必要な方はね、再獲得が必要。ルイス・アルベルト・ロマンは56万必要です。今回調査していくと、いろんなことが割れてはきたんですけど、私200万 GP 溶かしてしまいましたね。ちょっと怖いなと思ったらすぐなくなっていた GP。ちょっとこれ以上ね調査自分でやってたら GP がゼロになっちゃいそうだったんで、不安になってツイートしたところ、フォロワーさんが教えてくれて、もうすでにそれは情報として出回っていたそうです。今回は教えていただいたポテトさんの動画、概要欄にリンク貼っておきますので、そちらも合わせて見てほしいんですけど、こちらの数値を参考に表を作っています。イーフトを深く知るにはね、いろんな動画を見て勉強していきましょう。さあ、今までの TS 補正に関して言うと、初期数値っていうのが大事になってきて、選手の能力が、初期数値どんな数値なのか、プラス監督の適正数値ですね、85以上で67以上の数値を持っている数値が TS 補正プラス2っていう、あの現象を生んでいたんですけど、これがまたね今回変わったっぽいのよね。今までは初期数値だったんですけど、今回からレベマの数値っぽいね。もちろん補正が入っていない数値、そこからどれぐらい補正が入るのかみたいなのが変わってくる。もちろん監督の適正数値も影響出ます。っていうのをまとめたのがこんな感じ。監督適正88が今最高の監督かなと思います。育成した数値が40以上、40はね初期数値なんでプラス1の、育成した数値が85以上でプラス3入っていく、そんなところになってきて、今まで TS の効果は最大はプラス2までだったんですけど、今回からプラス3が現れました。特に適正88の監督は数値が85以上だとプラス3一気に入るんで、85をね目安に考えたい。これ育成するときに85をねしっかり目指した方がプラス3まんべんなく入るってことでしょ。もし84でね止めている数値とかあれば85まで持っていきたいし、89で止めている数値とかは90まで、監督適正テンハフとかはねそれになると思う。そんなところを意識した育成もちょっと変わりそうだね。タレントデザインリセット待ってる。数値の低いところはねプラ1プラ2とかになってしまう。相変わらず監督適正のね高い数値チームスタイルを選んでいくっていうのは大事になってくることでしょう。じゃあ今監督の適正値高いのは誰なのっていう話なんですが、ここも少しね状況が変わりましたが、まずはポジションは88、ルイス・アルベルト・ロマン GP56 万 GP をはたいて取ってください。ちょっと高いけどね。でショートカウンター9サイツラーが87だったんで、持ってる方はそのままでいいんですけど、まだ持ってなかったなっていう方は85の新サイツラーは32万ですが、悪くはないでしょう、取りましょう。ロングカウンターはテンハフ、監督ブースター持ちですね。あとはバルブエナ33万 GP で手に入れられますので取ってください。サイドアタックはトゥヘルかな、26万 GP で持ってない方は取れますし、ロングボールはフレーザーヘルソン18万で取れます。それぞれの監督85以上の、ね、監督はいますので、最大プラス3の恩恵も受けられるし、なんとかはなりますね。相変わらず数値の高い2つの適性を持った監督とかはやっぱり出てきてないっぽいんで、今後に期待しましょう。そうだ、言い忘れていましたが、今までって監督適性が70がベースっていう話をしていたんですけど、今回それが引き下げられていて、確かね63かな、ちょっとデータを消しちゃったんで忘れてしまいましたが、63か64それぐらいまで引き下げられていて、数値その数値があればベース能力では戦えるっていう感じになっているようです。なので例えばルイス・アルベルト・ロマンのサイドアタックは68なんですけど、ここでも一応ベース能力では戦えますね。ショートカウンターも確かベース能力で、プラ1は確かね76か77、なんで消しちゃったんだろう。なのでルイス・アルベルト・ロマンの9バージョンだったら、ショートカウンター、ロングカウンター、サイドアタック、これはベース能力で多分戦えるんで、そういう
少し仕様が変わったのも押さえておくといいかもしれません。わざわざチームスタイル変える人あんまいないか。まあ覚えておくといいかもしれませんね。さあ時間が余ったので、バージョンインフォメーションかな、こちらを見ようかなと思います。さあ今回の内容は、大人気サッカー TV アニメブルーロックコラボを開催。これはまあね、皆さんいいでしょう、ご存知でございましょう。特別なパックもあるよっていうね、そんな話もしましたね。書き下ろしスペシャルカードをゲット、まあそれぞれ出てますよということで、この辺もいいですよね。そしてアバターとユニフォームをゲットしよう。このようなアバターが手に入るんで、アチーブメント結構入ってましたね。そうだ、アチーブメントで言えば、確かね、この選手たちを使ってみたいなのがあるんですけど、獲得までちょっと時間かかるんで、全員獲得して一気にやる方がタイムパフォーマンスね、上がっていいかなと思いました。まあ、一人一人やってもいいけど、めんどくさいですからね。まとめてやるのがおすすめかな。そしてユニフォームですね。白と赤。気になる方はね、この辺もゲットしてみてはいかがでしょうか。ではゲームプレイのアップデート、アンケートなどの多くの意見をいただいているディフェンスとヘディングを中心に調整が行われているそうです。まずはディフェンスの納得感向上、まあ、今までね納得感がなかったですからね。というのはね、一旦置いといて、ドリブルする選手に対してディフェンスが体を整体させる動きのレスポンスを改善、タックルモーションの追加、合わせてタックルを行うタイミングの判断調整、これによりボールを取れそうで取れない、足を出さないという状況を減らし、より正確に気持ちよくボールを奪うことができます。これディフェンス強くなったということでいいんですかね。今までも結構強かったですよ。そしてヘディングの納得感、ヘディングもねポヨンってなってましたからね。今までポヨンゲーでしたけど、ヘディングシュートについて状況に応じて適切な弾道になるよう調整、これまでよりヘディング時の体勢、相手との位置関係、ヘディングパラメーターが弾道に影響、フリーな選手にクロスボールを合わせれば精度が高く鋭い弾道のヘディングシュートを打ちやすくなります。ヘディングでのクリアも状況に応じて納得感のある弾道になるよう調整。映像も出てますね。しっかり枠を捉えられる、叩きつけるみたいなところをできてますね。インパクトヘディング私たまに打ちますけど、あれでもポヨンってなってたんですけどね。それが納得感いくような、こういう叩きつける低い弾道で打ち込むことができるのはいいところですね。映像コマンとかでヘディングしてるからね、コマンでねこれぐらいできるなら他の選手でもね結構できそうじゃない。そしてナンバー10の調整が入っています。ナンバー10を持つ選手のオフザボールの動きの調整、攻撃時に相手ゴールに近い高めのポジションを取るようになり、攻撃の起点になり、チャンスでは自らゴールを狙う動き、攻撃にエネルギーを割くため守備時のダッシュは控えてスタミナ消耗を減らします。プレイスタイルの有効ポジションが STOMF に変更し、 MF が無効になっているのはいろんな動画でも紹介しました。 CMF はビルドアップや守備の場面の高い貢献が求められるポジションで、その役割にそぐわなくなるため無効になったそうです。そしてポジショントレーニングでさらに選手育成の幅が広がる、まあ、この辺はねいいですよね。登録ポジションの前後左右に隣接しているポジションの一覧が出ています。こんな感じ。やっぱりサイドバックが少ないかな、サイドハーフとセンターバックだけ結構有利なところかな。逆にサイドハーフはいろんなポジションと被っている、隣接してるんで、結構候補がね増えてくるのがサイドハーフの選手。一番まあサイドハーフの選手は少ないっちゃ少ないけどね、ゴールキーパーは無理です。そしてアプリの方で2つの機能が追加されている、書かれております。さあ皆さんポジション使いましたか？私はまだ使っておりません。獲得可能ポジションもね見ることできるし、まあ候補がねちょっとどれなのかわからない方はね、そこ見れば一覧で出てくる候補がね多い選手はね、めちゃくちゃ10個近くとかあった選手いたよ。こんな感じで上書きするときも選べるみたいなんで、どっちを上書きするのかみたいなところも選んでいける。レバンドスキーで左ウィングがいらなければ左ウィングの方を上書きすればいいしっていうところです。ということで今回以上です。またいろんな動画出していきますのでよろしくお願いします。チャンネル登録、高評価を忘れなく。ありがとうございました。